っても悟っても同じ自己の生命の実物なんだから、自己の生命の実物っていう地盤から言ったら迷いと悟りとって別物じゃないんだ。ただ自己の生命のなんていうかな、英風へ理解振り返る、ちょっともうあれかこれか程度。それで大切なのはこの悟りも迷いも全く自己の生命の実物なんだからね。この悟りも迷いも自己の生命の実物っていうそういう地盤にはっきり目を開くことだ。悟りを捨てて迷いを捨てて悟りにつくっていう話じゃないんだ、仏法の話は。の普通は天命皆悟、この辺の仏教解説本ぐらい読むと、仏教とは天命皆悟、迷いを転じて悟りに開く、あるいは門を転じて性に着くいるっていう、その程度の話を書いてる人多いと思う。しかしそれじゃあ仏法にならない。門も性も仏法の話としては名を超越、それから超凡お師匠なんだ、門も性も超えたとこ、門も性も凡も小も、凡も小も、名も語も、絵も笛も、絵も笛も、すべてこの、それは自己の生命の風景だから、自己の生命の内容ですね。で、そういう自己の生命の内容として、見ているそういうような生命、自己の生命の実物地盤、ここに立ち返ることがそういうとこからまっさらに見直すこと、それが仏法の話です。だから今絵像増え像なり絵像増え像なりっていうのはもうそういう絵とか増えとかっていうのはね、あれも自己の生命の内容として一目に見てるっていうところです。で、小刀陰文字のみなるがゆえに、こののみっていうことが大切だ。文章名語にかかわらず誰でも自己の生命の実物としてはそうなんだ。要するに名とか語とか迷いとかね、悟りとか、あるいは門とか章とかっていうのは、それはね、その各々の見方だけでしかない。本当の生命の実物って言ったらもう、そういう文章名語を超えている自己の生命の実物地盤なんだ。小刀陰文字のみなるがゆえに、宇治皆人事なる。この宇治っていうのは、この刻々のこの時は刻々、一時なんだけど、一時はね、一歳時分の一歳時だ。この私のこれはノーベル賞をもらってもいいほどのその公式であるってリュック先生が褒めてくれるけどそのこの公式は大切だね。結局我々自己っていうね、一を生きているとすればこの一は1分の1なんだ。
そして2分の2なんで3分の3それでこれ言ってたね、これは1歳分の1歳だ。そうだとすりゃ一時っちゅうね一時もこれ一歳児分の一歳児とこういうことですね。例えばこれ私のところへ目の前に一人の人が現れたって言ったら2になったわけだけど、私としては出会うとこ我が生命で、だからあなたと私とってね、この2分の2としての自分だ。そしてあなたの悩みは私の悩みというか、あなたの問題は私の問題と、そういうつもりで出会う。そして今1歳分の1歳というのは、今地球上の問題がある、地球上人類の問題がある、それぐるみ私の問題だ、そういうことね。で今ウジミナジンジナ、これは一時が単なる一時じゃなくて一歳分の一歳児、一歳児分の一歳児、嘘を嘘を共にじない、嘘を嘘ってさまざまいろいろってことね、それがみんな字の中、字の字の字に人無人海あるな、これ刻々の時にだね、人無人海がある、これ刻々の時に人無人海があるんだ。しばらく今の字に漏れたる人無人海ありやなしやと感想をすべし、例えばね、まあ昔あの丹波の山奥にでも生まれていた、そしたらまあ小範囲あのその谷合いぐらいの中だけが自分の世界でさ、あのその程度の世界で生きてるじゃない。ところが今の我々って言ったら、もう簡単に世界の情報が我々のところ入ってきてるね、その、テレビやなんかでもってアメリカの話も出てくりゃ、そのアフリカの話も出てくりゃって言ってね、いろいろあれすると、それがみんな今の自己の生命体験なんだ。あるいはロケットでもって飛んでこうかって言ったら、それまでその今の生命体験なんだ。でみんな今の時に人無人海があるわけですね。しかるを仏法を習わざる凡夫の時節に、あらゆる権化は、あらゆる権化はっていうのは、あるところの権化は、持ってる見解はっていうことだ。宇治の言葉を聞くに思わく、これ宇治ってまあ私ずっと読んでるけど、まあこれ宇治っていうのはある時とも読める。押すと、ある時は三途八臂となれるき、ある時は上六八尺となれるきと、こういう、こうなると一歳児分の一の時だ。これ一歳児分のある時っていうのは、この一歳児分の時って言ったら1歳分の1の話になっちゃうね。そしてそのある時は三途八臂となれるき、ある時は上六八尺となれるきと、こういうで、例えば川を過ぎ山を過ぎしがごとくないと、あの時は川
あの渡ってきた、そして山を過ぎてきた。しかし今は山河をたとえあるらめとも我過ぎ来たりて、過ぎ来たりてともうすでに過ぎ去った過去のことになって、で今は玉前主郎に処せれとこう思うんでしょう。まあこれ道元禅師の表現は非常にこう上品にね表現するからあれだけど、具体的に言ってみりゃあのまあ長年修行の山河をその超えてきた、今は結構なもので悟りの玉殿四郎のにいるんだとこうまあ思うようなことね。そうするとね、あのこれをあの面談さんが注釈して、それぞれに面が変わると思う、それは誤りないって書いてあるんだよ。この昔の、 あの昔はその川を過ぎ山を過ぎてきたと、それ今玉殿四郎にいるとこういうようなこう面が変わると思う。面っていうのはまあいわば境界が変わるっていうかね、境遇が変わる、境界が変わるっていうのはね、境界が変わったぐらいの思う、そんなもんじゃないっていうのはね。山河と我と天と地なりと思う、山河と今玉殿四郎にいる自分と、その天と地と対立的別存在だと思うっていうのね。あの頃は随分ひどかったけど、俺は今結構なもんだしあの頃は貧乏生活してたけど、俺は今このぬっくらとの金持ちだってそういうふうに思ってるっていう。しかあれども道理この一条のみにあらず、いわゆる山を登り川を渡りし時に我あり、この山を登ったり川を渡ったりした時、その時生きていたのは他ならない我だったんだ。結局ね、我に自あるべし、結局その刻々我はね、刻々の字において刻々の字において生きてるんだ。我すでにあり実さるべからず、我があるのである限り刻々の字は過ぎ去るもんじゃないってことだ。とね、いつでもね、一切自分の一切自分我々生きてんだから誰でも。で字もし古来の相応にあらずば、上三の字は宇治の二根なり、字もし古来の層を保任せば我に宇治の二根ある、これ宇治なんだろう。この字っていうのはね、古来の層にあらずとも言えるし、古来の層を持ってるとも言えるっていう。だからまあその両面から言うわけだ。古来の層でないと、字っていうのはもし古来の層でないって言ったらね、上三の字は宇治の二根になる、このどっちにしろ一歳二分の一歳児、これが生きてたからで、今も一歳二分の一歳児という限りね、古来の層はないもん、どうせ一歳児。それからね、字もし古来の層を保任せば我に宇治の二根ある、これ宇治なんだ。我っていうのはね、いつも刻々の今で、その今という限りにいかにも古来がある今っていうで、その限りそのいかにも古来の層があるような、しかしながらこの今がまた結局一歳自分の一歳で生きてんだから、だからね、
いつもこれ宇治なんだ。いつも今の宇治だ。つまり千が玉露、それでまあ固定した自分呪文の観点から見ればこそいかにも変わった境界があるように思われるんだけれど、そうじゃない。すべて自己の生命体験する実物、字としてみればね、この作は作で一切分の一切、一切自分の一切字だから、根は根で一切自分の一切字で、それで結局その一切自分の一切字という限り古来の層はない。ところがまた作と根とというのね時、一切自分の一切字、一切自分の一切字の作から一切自分の一切字の根っていう限り、こういわゆる古来の層があるとも言えるけれど、やっぱりその実はいずれも一切自分の一切自分だ。でまあ同じことね。で彼の上三都賀の字、この玉伝資料の字を音客せざらんや、顧客せざらんや。だからいつでも本当はこれを思っても思わなくても、私が今こう生きてるっていうのね、今この一位はみんな一歳児分の一歳児の私なんですよ。それでだから決してね、あの他との兼ね合いないんだ。あの他との兼ね合いなしで本当に上三都議の都賀の時は上三都賀のみ、それから玉露主殿の時は玉露主殿のみ、こういうことで、ね、他との兼ね合いがない。それをね、彼の上三都賀の時、この玉伝四郎の字を鈍却せざらんや、鈍却してしまって跡形がないってこと、から渡却せざらんやって渡却してしまって跡形がないってこと、あのもっと具体的に、やさっき言った俺が降ろされた死ぬ前に、あ生まれる前に降ろされたっていう地盤に立ち返っちゃった時にはね、もうまっさらで、だからこういうあの続きがあるから、だからどうしなきゃなんないって、みんなあの世間の反問ってのはただそれだけなんだ。そのああだったからこうだ、こうだったからこう、どうしようってこういうようなね話でしょ。まああのおのおのご自分の悩みと当てはめて考えたらさ、ところがね、生まれる以前に降ろされたっていうのを今言っちゃったらポツンと切れてね、一歳自分の一歳児っていうのが、もうそれがポツンと切れるんだ。それでそういうのを鈍却してしまって跡形がないし、渡却してしまって跡形がないと。三途八臂は昨日の時なり、上六八尺は今日の時なり。あの三途八臂ってまあ頭が三つ、あの肘が八つっていう、あのいかにも奇怪な形相だけど、結局まあ我々が凡夫的に生きてるってことは、あの三途八臂な、今年のあれなんですね、まあ私年賀状っていうの毎年の、私の詩を作って、そしてそれに印刷して送るけどね、今年のあの詩はね、あれですね、わあの頼りっていう題でね、若い頃にはいろいろともがきまくってきましたが、
その若い頃にはいろいろともがきまくってきましたがって、これさんのハッピーの図だ。でいつしか風の中の木の葉のようにコロコロ飛ばされながら穏やかな木肌の里のお地蔵様の日だまりの中に吹き寄せられて、今私がまあ結構なもんでこの木肌の里のお地蔵様のね日だまりの中へ吹き寄せられた。そして全て物足りぬまま満ち足りて、ただこう今を通信で生きております私は、なかなかいいでしょうそういうあれだけどね、結局はサンズハッピーや、サンズハッピーってまあいろいろ もがきまくってる姿、サンズハッピーは昨日の次男、上六八尺は今日の次男、しかあれどもその昨今の道理、ただこれ山の中に直入して先方万方を見渡す時節ないと、この昨のまあ昨と今とこのまあ私の場合、若い頃それこそもあのもがきまくってきてるわけですねどれほどもがきまくったかっていうと、ちょっと今のバカ息子よりももっと もがきまくってるわけでもね、そのそれでそれが策で、今は結構なもんこんとこう思ってるけど、そうじゃないんだ、そのこれは今山の中に直入して先方万方を見渡す時節なりと、結局過去を振り返ってこう先方万方を見ている時だ。ほんで例えばね、私がまあ爆発している貧乏時代ね、全く貧乏生活してるっていう時代、これ過去じゃないもん、ちゃんと それがちゃんと今の体験として生きてるじゃない結構ね、その今の私って言ったら、本当から言ったらこの全く無収入だわ無収入でも何ともないっていうの、これは貧乏生活慣れちゃってるから、貧乏生活慣れしてるからあの金がなくても何ともないっていうところがあるわけでね、そうすると貧乏生活精一杯やってきたっていうのも悪くはないね、そして決して過去のことじゃない今のことだから、まああのあれだ、まあ天蔵も天蔵っていう台所の飯炊きももうあれだ、20年ぐらいやってるじゃない、その飯炊き20年やってるっていうのも今の生活の中に生きてると思う、だから人生料理の本っていうのを私書いたけど、これやっぱり人生っていうのは一つの料理と同じだもん。でそれで天蔵の話が今私の人生にすぐ役立つんだしね、押すと先方万方を見渡す時節だ、次ぬるにあらず、サンズハッピーも我がすなわち我が宇治にて一興す、このサンズハッピーっていうもがきまくってる姿、それぐるみがな、我が宇治っていうのはこの五宇治ですよね、この五宇治っていうのはこのこれですよ、この自己の生命の実物だ、この誰でもこの自己の生命の実物は五宇治で生きてる、我っていう面もある、それから人無人海っていう面もある、国国の生命という面もある、この自己の生命の実物はそういうもんだ、この自己の生命の実物というのだけがはっきりそのなるほどそういうもんだなっていうのだけはよく分かればいいんだ、そしてパッと頭手放しにしてその自己の生命の実物に
立ち返ると、それが発心でしょ。その発心を千万発するって、それが修行だ。でそういう修行が悟りだと悟ることって、それが大切だ。だからね、どこまでも自己の生命の実物に生き生きと覚めて生きるって、こういうことね。三途八臂もすなわち我が無事にて一境す、彼方にあるに似たれども二個になるな。怒りももがきまくってる姿っていうのはね、昔のことのように思える。そうじゃない。今は上六八尺もすなわち我が無事にて一境す、端っこにあるに似たれども二個になる。まあ上六八尺っていうのはお釈迦さんのその二の丈が一条六尺、八尺、あるっていうんで、上六八尺っていうんだね。で、お釈迦さんのことです。力あれば、松も地なり、竹も地なり、地は飛行するとのみ、芸すべからず。この松と竹とっていうのはね、これも道元禅師のその文学的表現は非常に上品だから、松とか竹とか持ってくるけれど、これも要するに人海の処方のことを松とか竹とか言う、あらゆるものね、あらゆるもの、このコップも字だ、電気も字だ、壁も字だ、何から何まで字です。で、字は飛行するとのみ芸術でから、こう飛び去る、過ぎ去るとこう考えちゃいけないっていうね。時もし飛行に一人せば感激ありぬべし、まあ、普通に考えてると過去っていうのはもう過ぎ去ったんだとこう思ってる。ところがそうだったら後先の間に隙間ができちゃう。で、宇治の道を聴聞せざるは、聞くっちゅうね、経験を持たないのは、過ぎぬるとのみ学するによりてない。本当に宇治の、今の宇治の話をね、よく聞いたことのない人は、みんなこう、過去、時間ってや、過ぎていくもんだとこう思ってる。で、用を取りていわば、人海にあらゆる人物は連なりながら時事なり、宇治なるによりてご宇治なりと、こうか、ここがまああれだね、今私初めから言ってること、用を取りていわば、その人海にあらゆる人物は連なりながら時事なりで、宇治なるによりてご宇治なり、そういう人海にあらゆる人物は連なりながら自死、そういう自由自由を自分が生きてるんだから、ご無事です。で、無事に協略の苦毒がある。この子は協略っていうのは国国、この彦っていうとね、過去現在未来とこう時間が流れていく感じだね。ところが協略っていうのは刻々いつも今今ってこういうこといいですか。彦っていうと、この過去から現在未来とこう時間が流れていくところに
飛び去っていくわけだね、飛び過ぎていく。ところがね、今その時もし、あ、義は飛行するとのみ、芸すべからずって前にあったでしょ。でこれもう、これ過去、現在、未来とこう過ぎ去っていくようにばっかり思ってちゃいけないでしょ。そうじゃなくって、その宇治に強略の功徳あり。強略っていうのは刻々今っていうことです。その今が刻々だ。今刻々、いつどんな時でも本当は今生きてるんだ。だからもうその過去って言ったって、結局の話、今この過去を思い出してるんだ。過去っていうのはもう過ぎてないのね。だから未来っていうのもまだ来ていないでないんです。で、あるのは刻々の今だ。その刻々の今、刻々の今ってもう今っていうの妙なもんでね、その本当の一点です。一点切ってこうね、やるとポツ書くと、これで結構これだけの面積がある。ところは全く、ところはこれの一瞬先は過去、一瞬のうちは未来でないんだ。それで全く過去と未来とっていうのは本当はないもん。ところがこの刻々の今の一点の流れもって過去も思うことができる、未来も考えることができる。そうすると過去未来って言ってか、ずっと向こうのでその永遠の過去って言って永遠のことを考えるね。でまた永遠の未来って言ってまた永遠かけ考える。しかしこの永遠それぐるみ、本当は今の一点で考えるんだとすると、永遠っていうのは今の一点のあり方だってことだ。決して今っていうものを抜きにして永遠というものはない。今のあり方の中に永遠がある。でだからね、いわゆる今日より明日に協力する。あの今から昨日明日にその協力する。今日より昨日に協力する。昨日より今日に協力する。今日より今日に協力する。明日より明日に協力する。協力はそれ字の功徳なるがゆえに、結局協力っていうのはね、その刻々っていうことがね、その時間字の功徳だ。で古今の字重なれるにあらず、並び積もれるにあらざれども、制限文字なり大爆文字なり公勢も適当文字なり、結局ね古今の字って、あのまあそういう時はね、その時その時が二根である。そしてみんなその二根が事務人会なんだ。でそういうのがね、並び積もってくるわけじゃないんだけど、制限とか大幕とか公勢とか適当とかっていうのはね、あの禅門の昔の古事、昔のまあ素晴らしい禅僧たちのですよ。でこの我々公勢とか、あの制限とか大幕とか公勢とか適当とか、そういう個人からね、我々事実いろいろとこう学んでいるわけだ。しかしながらそれも刻々の今の時において学ぶんだ。
で自他すでに自なるがゆえに、この個人中とその世間大幕公正適当なんていう個人といえばね、他人のようだ、他人のようだけどそうじゃない、実は自他ぐるみ自己の生命の実物の今を生きてんだから、ね、それだから自他すでに自なるがゆえに首相は諸になる、修行も召喚も刻々のこの今へ生きてるわけですね。これまああの消防元蔵の自称三昧の巻にね、こういうことあるね私が坊主になったのはこれ、この文句で坊主になったんだけど、たとえ知識にも従い、これはお師匠さんにつくってことね、あるいはたとえ教官にも従う、お経を勉強する、みんなこれ自己に従うな、お師匠さんにつくのも教官を勉強するのも自己に従うんだ、結局はで他人に従うんじゃないんだ、で教官己ずから自教官なる、知識己ずから自知識なる、教官それぐるみは俺の中身なんだ、内容なんだ、だからお師匠さんにつくってそれ自身が自己の内容なんだ、そういう自己を学ばなきゃならない、で下が鹿あれば偏山知識は偏山自己なり、この昔の雲水はね、その師匠を求めて法を求めて、あの網代傘かぶって、茶飯履いてわらじ履いて、そしてとことこ歩いていったわけだ、そういうして偏山知識を偏山、自分を本当に教えてくれる師匠に出会おうと思って偏山して歩いたわけだ、しかしはそれ何偏山して何するのかって、結局自己を偏山してる、自己を学ぶために歩いた、決して外側にあるんじゃないんだ、自己を学ぶ、それでまあだから私が沢木老師についてるっていうのもこれ自己についてるんだから、それで年百層は年自己なり、何取り上げても自己、自己でないものなんだ、だから今取り上げた今の仕事をおろそかにすれば自分をおろそかにした、で今の仕事出会うも仕事を本当に大事にすれば自分を大事にした、年百層は年自己なり、年万木こうあらゆる木だね、年万木は年自己なり、こういう言葉があるね、その自称三昧の中で、そういう自己というものはそういう道理なんだってよく心得て出家しなくちゃいけないっていうのは自称三昧の巻に書いてある私がこの仏道を習うというは自己を習うなりっていうね、あの現状公案の言葉で、ああ道元禅師も俺と一緒だって思ったんだね、ところがそれでもって今度自称三昧の巻読んで今の言葉を見て、あっ そうだ、これはどうしても師匠について学ばなきゃ本当の自己は学べないんだってこと、そう思ったの、それでとうとう坊主になっちゃった、そうじゃなきゃ誰が坊主になるのかだいたいね、あの頭反って坊主になるってかっこ悪いって言うそう思ってたわでもやっぱり頭反ってでも坊主になって師匠につかなきゃダメってこう思ったからやっついた、だからね、自他すでに自なるがいる、これは自分の生命だ、自っていうのはね時間の自だと思ってると大違いですよ、刻々の生我々の生命だと思ってみた、要するに自と他と言ったって国国の生命だから、制限も自なり大幕も自なり公正も適当も自だ、
であらゆるその個人たちから学ぶっていうのも、ね、自分のせいで「いたすでに自なるがゆえに首相は諸自なり」とこれ自己の生命の実物を生きる「入泥入髄同じく自なり」同じ泥に入り水に入りっていうのね、これまあその「委任説法」っていうことを昔から言うけど、人のために説法する、これはもう自分がまあ凡夫の世界の中に自分が入るってことは泥に入る水に入るっていうことだっていうことがね、それでただ俺は悟ってるぞって言ってたら何もしないんだ、その泥に入り水に入るっていう委任説法することがこの同じく自だ、自分の生命の実物を生きてる。だからね、今の凡夫の見、この今普通で言われている凡夫の見方、あるいはおよび見の因縁、そのように見るそのいろいろの因縁事情、これ凡夫の見るところなりといえども凡夫の方にあらず、まあ凡夫の見方してね、あのにっちもさっちもいきませんというのもこれ、のそれも凡夫の見方なんだけど、それぐるみね本当は凡夫のその法じゃないんだ、法しばらく凡夫を因縁せるのみなり、純粋の生命自己の生命の実物がちょっと凡夫になって現れてるだけだ、だから心配やないね我々その我々の凡夫だと、しかしながら本当の純粋なね自己の生命の実物がこの凡夫としてちょっと現れてるだけなんだ、だから手放しは手放せる、俺がその生まれる以前から降ろされたっていう地盤から見直しは真っさらになっちゃうんだ、それでこの字この運は法にあらずと学するがゆえに上六根人は我にあらずと認ずるなり、この刻々の生命を生きてる、そしてそこに展開された世界、この運この字この運っていうのはね、それは法にあらずって自己の生命の実物だと思ういうことを本当に学していないから、そうなると上六根人って仏さんのことですね、上六根人は俺じゃないと思ってる、それで他人の話だと思ってる、ところがその我を上六根人にあらずと逃れんとする、またすなわち無事の偏見なり、俺は仏さんじゃないじゃんね言ってる、それぐるみが俺は仏さんだめ、俺は凡夫だって一生懸命言ってる、逃れんとする、またすなわち無事の偏見なり、それぐるみが時々刻々に生きてる自己の生命の実物なんだ、もう時々っていうのをだから刻々の生命と思って見てない、この我々どうせ刻々の生命時点だからまっさらにいつでも立ち返られる、で未証拠者の感覚なり、そのまだそれあれしていないのその真実を見届けていないものはよく見ろ見ろってこういうことね、そのこれどうせ自己の生命の実物をみんな生きてる、心配いらないんですよ、みんな誰でも真っさらの生命の実物生きてる、それをまだよく見届けられないものはよく見ろ見ろってこういうことね、その見方っていうのはまあ今私の言うあの降ろされたとこから見渡して、
見直してごらんなさい。そうすれば真っ青だから。で、その次もちょっと読んでみると、今世界に配列せる馬羊を荒らしむるも重方位の陰もなる昇降上下なる。ネズミも地なり虎も地なり小も地なり仏も地なり、この字三途八臂にて人海を称し、上六根人にて人海を称す。それ人海をもて人海を戒人するを偶人とは言うなり、上六根人をもて上六根人するを発心修行菩提涅槃と現状する。すなわち不なり地なり。まあ、そこまでにすると、今世界に配列するっていうのをね、配列の配っていうのはね、その行列して並ぶっていう意味らしい、ね、でまあそういうふうに並んでる馬羊っていうのは、昔は十二支で持ってる時間割り振ってるから、馬羊アラシルムルも重方位の陰もなる昇降上下なる。この重方位っていうのはね、方位に重するってこと、本来あるべき姿に重してる。まあこれいかにもそう言うと難しいようだけど、私の言葉で言えば、まっさらな自己の生命の実物のことだ。重方位の陰もなる。陰もっていうのはね、口じゃ言えないことを陰もって言う。自己の生命の実物って言ったって口じゃ言えないんだよ本当はね。もうさっきも言ったように、自己耳の自己、今耳の今の生命体験というものは本当は口じゃ言えないでしょ。 それを陰もっていうの、その実物を言う。それの昇降上下、それのこう動き塩梅だね。でネズミも地なり虎も地なり、これものあれだ、十二支の時ですね。小も地なり仏も地なり、この小は衆生の衆の意味です。衆生っていうね。それから仏も地なり、この時この字三途八臂にて人海を称し、上六根人にて人海を称す。まあそういう我々の十二時中のいろいろな時間に、三途八臂にて人海を称し、上六根人にて人海を称す、もがきまくってる姿もあるし、いやこの三途八臂っていうと田中角栄さんなんかあれ、サンズハッピーの図じゃないかな。あ、何しろ、まあ、俗物としてはよく働くね、よく働いて、会社はいかにも何とか田中角栄さん見て、頭が3つ、肘が8本っていうような姿してるじゃない。でそれで人海を称し、上六根人にて人海を称す。それ人海をもて人海を戒人するを偶人とは言わない。これ今その三途八臂、それからこれはまあいかにも凡夫のものすごいやつが働いてる感じだね。上六根人中といかにも仏さん。ところがね、それ人海をもて人海を戒人するという、そういう凡も小も名も語もだから合格も不合格もあらゆるね、そういうものをひっくるめ、そして絶対真事実のところに落ち着くっていうのがこれ、ね、怪人だ。つまり我々いつでもその盆と小と盆小名語
いぶ幸不幸に暗く、まあ何でもかんでもあれするじゃないですか。二つに分けてみ見てれば、合格不合格ね。でなんとか不合格は困る、合格しなきゃっていう。どうしても前は捨てて悟りに着くって、そういうことばっかり考えてるわけだ。ところがね、仏法の話はそうじゃない。さっきも言うように、合格も不合格もその凡も小も名も語も全てひっくるめて自己の生命の実物なんだから、そういう自己の生命の実物っていう時に何とも名の付けようのないの、ただまっさらな自己の生命の実物だけだ。そこに立ち返るのがこれ開人する、人界を表、人界を開人すると偶人するとは言うと、あのその点不合格はダメ、合格はいい、さあの前はダメ、悟りはいいって、そういう話だとね、みんなあの文句どもはよくわかる。ところが今の仏法の話はそうじゃない。そういう二つをひっくるめた自己の生命の実物に立ち返るっていう話だから、ちょっと話は微妙になるね。でも それが仏法なんだ。あの人界を持て、人界を開演するを偶人とは言うな。そして常六根人を持て、常六根人するを発心、修行五大涅槃と現状する、すなわちうなり地なりというですね。この常六根人はその迷いに対する仏さんの姿じゃない、本当の人界を持て、人界を開人し偶人するしたところの仏さんだ。そういう常六根人を持て、常六根人する、だから自己の生命の実物を、自己の生命の実物に立ち返る、それを発心修行五大涅槃と現状する、今ここでやってくる、それがすなわち腕で地なりで、人事を人無と偶人するのみ、さらに情報なしという話は、まあこの次にしましょう。Thank you.